朝起きて天気が良かったりするともう今日このまま出かけちゃおうかなと思ってそのまんま足伸ばしたりとかっていうのは。今日はフォレスターの X ブレイクに乗って葉山にある僕の好きなところなんですけど山口芳春記念館を訪れました。冬の休日のドライブは結構好きで、特にこっちの湘南方面はなんか、晴れてても気持ちいいし少し薄曇りでもやっぱ車で走ってくると気持ちがいいのでパッと朝早く起きてきてで夕方暗くなりかけたらそのまますぐ帰っちゃうみたいな感じで白ベースにちょっと黒い縁取りとオレンジのラインでなんかアウトドア感もありながらスポーティーで都会的な要素がしっかり残りながらアウトドア SUV っていう要素が表現されているんで、なんか見てるとそうですね、ちょっとかっこいいトレランシューズを思い出したりします、ね。